してお送りします。演奏します曲はヒゲダンことオフィシャルヒゲダンディズムの「I love」、20の「Make You Happy」、ステップ&アステップ、8の「香水」、夜遊びの「夜にかける」、ビッシュの「猫」、あいみょんの「裸の心」、菅田将暉の「虹」、リサの「日村」、そしてグレンゲです。皆さんテレビなどで聞いたことある曲ばかりかと思います。単位も大好きな曲がいっぱいありまして、テンションが上がってしまうと踊り出してしまう隊員さんもいるかもしれませんね。もしあちらの方で見ているよっていう方いらっしゃいましたら、こちらの方に来ていただいて、ぜひ見えるところに来ていただいて、ソーシャルディスタンスは保ちつつどうぞお楽しみください。題しまして2020ヒットメドレー、全10曲にも上る怒涛のヒットメドレーをどうぞお楽しみください。
す。